こんにちは、速稼塾の久保です。令和2年はね、もうあの例の感染症が私たちの暮らしをものすごく窮屈なものにしました。その中でね、世代の分断っていうのも一つの、テーマになってるんですよね。というのがね、昨日こんな報道があったんですよ。それは東京都に住む若者がコロナ疲れというものを起こして、もうね関係ないやみたいなことを言ってる、そんな画像がですね、インタビューがですね、立て続けに放送されたんですよね。これは私、悪質な印象操作だと思うんですよ。まるでね、若者がこういうことをしてるから悪いんだ、若者は、出しゃばるんじゃないというふうに言われてるような感じがするんですよね。でもどうでしょうか、20代30代の若い方って生きていくために、楽しむために街に出ていくしかないですよね。そしていろんな活動して経済を支えないといけないですし、何よりも将来のためにね、40代50代になった時のために20代30代の経験は止めるべきではないところが多いわけですよ。学習もしなければなりませんよね。じゃあそのための保障ね、何かあるかって言ったら別にないわけですよ。で、自粛を要請したり、それに従わずに必要最小限の行動を行っている若者に対して、こういうふうな攻め句はないんじゃないかなと思うんですよね。東京の話なんで、東京都こんなこといいのかなと思っちゃうわけですけども、地方ももしかしたら同じようなことがあるかもしれません。さあ、それでね、全員ではないっていうのは前提なんですけども、60代とか70代、そして80代の方、確かに高齢で基礎疾患を抱えていらっしゃると感染症のリスクは高まるんですよね。でも、全員ではないにしても、その年代になるとある程度ね、リタイアできてるんじゃないかなと思うんですよ。というのが、 GoTo なんとかっていうのを使わなくても、ある程度ね、在宅でなんとか暮らしていけるところがあるかと思うんですよ。もちろんそのお年寄りの方にね、我慢しろっていうのも、これまた変な話なんで、なかなか言いにくいところではあると思いますけども、単純に20代から40代の現役世代と60代から80代の、いわゆるね、隠居世代を比べたときに、どっちがよりアクティブに働いたりとかね、交流を取らなければならないかっていうと、やっぱりね、20代、30代、40代の方に、ある程度ね、底力を出してもらって、医療の現場を支えてもらったりとかね、トラックでいろんな商品を運んでもらったりとか、製造業でいろんなものを作ってもらったりとかしなければならない部分あると思うんですよ。ね、だって高齢者の介護を、高齢者がする老老介護っていうのもありますけども、現場のほとんどはやっぱり専門学校出たてのね、20代とか30代の若い方がやってらっしゃるわけですよ。で、そういう方に、なんていうのかな、コロナ疲れっていう印象をつけるのは、あまりにも配慮がないんじゃないかなと思うんですよ。それはね、コロナ疲れみんなしますよ。そんな窮屈な環境でみんな暮らしていけないですからね。だからこういうのをね、報道するマスコミの姿勢にもちょっと疑問がありますし、あとはね、そういうのを見て、ほらねっていう風なね、ある特定の世代の方にも、ちょっとね、そうではないってことを思ってほしいし、それから若い方、萎縮しないでもらいたいと思うんですよ。私たちができることっていうのは限られてるんですよね。で、それをやってると思うんですよ。さすがに出勤するな、電車に乗るな、飲み会に行くなっていうのは、これはやりすぎです。これはね、生きてるとは言えません。そういうことはね、しないっていうのは。だからある程度ね、やっぱり若者それぞれ気をつけてやっていただいている部分がありますし、そういう方がね、わざわざお年を召した方とか基礎疾患のある方の前に無防備で出るとも思いません。ですんで、悪意のある報道だなというふうに感じたんですけども、私テレビはほとんど見ないんですけども、たまたま見たのがそれだったのか、それとも、そういう報道ばかりなのか、そして国民の感情っていうのはやっぱりね、若者のせいっていうふうになってるのかなって思っちゃうわけなんですよね。さあ、全体的に見てね、東京の統治はどう言ってるのかなってことですよ。小池都知事、フリップで涼しい顔でいつも出てきてます。余裕なんでしょうね。で、高齢者の外出を自粛っていうんだったら、まずね、小池都知事が高齢者なんですから、外出しない方がいいんじゃないかなと思いますね。大した発表もないですからね。あれは多分ね、誰でもできる発表ばかりですし、究極は小池都知事、自宅からやってくださいって話なんですよ。で、同じ高齢者でも、私はね、前回の、前々回かな、ちょっと前のね、東京都知事、有名な石原都知事ですよね。この石原都知事の都政はどうだったのかなってことを振り返るんですよ。石原都知事の在任中に最も大きな危機といえば、福島第一原発だと思います。その時に石原都知事は持ち前のリーダーシップと行動力を発揮して、様々活動してくださいました。もちろん実際に作業するのは若い方ではあるんですけども、
私はね、はい、ちょっと思い出したんでね、YouTube の映像をあさってみたんですよ。そうするとね、石原都知事が消防隊を第一原発に送り出すときに、やっぱりね、並々ならぬ思い、まあ、彼もね、ちょっと軍人仇ですからね、戦場に送り出すときの、その壮行式といいますか、皆さんにね、対する感謝の弁を述べたときに、これはね、ちょっとこの映像は本当にね、保存しておいていただきたいなっていうぐらい、都知事の覚悟を感じましたね。で、現在、どうですかね、小池都知事。このぐらいの気持ちでやってるのかな。石原都知事の積み上げた8000億円、9000億円の東京の貯金を全部使い切ってしまって、で、その後の支援策もないと。もうなんかちょっとね、東京都知事としては器が足りなかったのかなと思いますよね。だから誰がいいっていう話にはちょっとなんないんですけども、とりあえず小池都知事、もうちょっとなんかね、伝わるものがないなと思います。ただ感じ方は様々なんで、あれでいいやって方もいらっしゃると思いますから、一概にどうこう言えるところはありませんけども、私の個人的な感想をね、言わせていただければ、石原都知事の方が多分今の状況はうまくさばいたんじゃないかなと思います。ただ当時と違って石原都知事ももうね、お年を召されてますんで、今この瞬間石原都知事に代わってどうこうなるものではないと思います。はい、ただ石原都知事がね、60代あたりで今東京都を預かっていたら、きっとね、ものすごく大きな力を出していたと思うんですよ。そして山本太郎さんとちょっと、ね、被るところがあるなと言わせていただくのはちょっとね、申し訳ないかもしれませんけども、なんかね、あの発言力と行動力と実績と、この3つがね、1本の線の上に乗ってたような気がするんですよ。で、そういう意味で言うとね、今の小池都知事も言うことに一貫性はないし、ブレてるしね、それから弱々しいし、で、結果、東京都の知性も、まあ今みたいなね、世代の分断を生んだりとか、その分断を煽るような報道につながってるのかなと思っちゃいます。この今のね、東京都の不自由さっていうのは、ひとえに小池都知事の責任だと思いますけどね。これからも見通しが暗いと思いますよ、東京は。だから今この時点で東京都都知事選があったらね、どうなったでしょうね。まあ、あの夏の時期にあの状況ではさすがに、こうなってしまう、都知事がね、続投してしまうってことは仕方がなかったんじゃないかと思いますけども、今の時点で東京都知事を選べるとしたら、一体ね、誰を選んだんでしょうね。小池都知事はまず選ばれなかったような気がするんですけども、皆さんどういうふうにお感じでしょうか。まあ、どうでしょうかね。私の住んでいる広島もちょっと危なっかしくなってきましたけども、湯崎知事の手腕が試されるところでございます。今のところ湯崎知事しっかりやってるなというふうな印象はないですけども、ただね、やっぱり気がついたらやってくださっていることも多くて、その部分は感謝しております。湯崎知事、これからのね、活動に本当に期待してます。私たち県民を、市民をどのように使ってくださるのか楽しみにしてます。それでは行ってらっしゃい。